フィリピンの高速道路の地下、ここに100世帯以上が暮らしています。衛生環境は決して良くありません。ここゴキブリいますんでお気をつけください。それでも電気があります。水道もあります。 Wi-Fi まで通っています。なぜ彼らはここに住むのでしょうか。今回は地下の住人と1日過ごしてみました。トンネルの下へと足を踏み入れると、真っ先に鼻をつくのは下水の臭気、そして肌にまとわりつく蒸し暑さでした。わお、高速道路じゃん。明かり見えてるじゃん。これ狭いね。頭上を走る道路は約10センチのアスファルトと30センチの鉄筋コンクリート、一般的なマンションの床の数倍もの厚さです。車の騒音は全く聞こえず、代わりに室内に響くのは賑やかな人声とテレビの音。まるで巨大なコンクリートの屋根の下で彼らは暮らしています。68歳のおばあちゃん、孫と2人でここに住んでで、おばあちゃんTikTok 見てます。案内してくれるのは19歳のジェジュンさんです。最初に案内されたのは生後8ヶ月の赤ちゃんと暮らすアナリン・リンドさんの部屋。入り口は80センチほど、大人が四つん這いでようやく入れる狭さです。わ、足。1.5 畳ほどのスペースに2人が身を寄せ合っていました。はい、OK？ 22 years? 22 years? ここで生まれたの? Dito ka na pinanganak? No. Ilan taon ka na? Sa City Jail, pero nilabas lang ako doon. Dito ako lumaki. City Jail? Yes. 彼女は人生のすべてをこの場所で過ごしてきました。で、ルーム？他の人の部屋が板1枚で。私が隣を覗こうとすると強く制止されました。過酷な空間だからこそお互いのプライバシーを尊重し合っているのかもしれません。すごい。隙間から漏れる光と生活音がいやおうなしに響きます。身長170センチの私には首を曲げなければ立てない場所。僕が170ぐらいだからもう150ぐらいこれで。Ba naman din kami. Minsan hindi mo alam, lumilindol, sarap ng tulog mo, 'di ba? Lalo na ano lang 'yan, daanan lang ng mga kotse. Hindi man din namin malalaman kung lilindol ba o galing sa kotse. 雨とかでやられたことは何回もあるんですか? May naranasan ba yung parang sobrang baha dito? Lagi? Hanggang dito. Kumadi ame, minsan ba? Hanggang dyan. その時どこに逃げるんですか? Saan ka tumakas? Sa highway. Sa may pinakagitna. まあ一応そこ屋根とか高架の上が高速走ってるんで屋根はあるから、まあ寝れはしないけど一旦そこに避難は。Mapaw na siya dito. Dati nung last year din, matagal na bagyong Undoy. Apaw to. Talaga? Apaw? 2年前の台風の時がもう天井まで行ったらしいです。Kaya lahat kami nasa highway, patay yung kuryente. 電気消して、電気も全部落として、もうみんなハイウェイに、幹線道路に逃げなきゃいけないですね。大雨が降ればすぐ上の高速道路まで避難する。マニラは世界有数の豪雨都市。雨季になると川は増水し、彼らの生活を容赦なく飲み込みます。驚いたのはトイレ事情です。どっち? Which toilet? This? どれがトイレなの? これどこがトイレ? ちょっと待って、これどれがトイレなの? Bakit ba yan? Bakit kumulan? Nagulat sa toilet. Bakit nawalan bawal? 彼がどうやって用を足すのか教えてくれました。Please tell me. ああ。
I got わかったなるほどここにトイレをするんだ。彼らは川に直接排泄物を流します。電気設備にも驚かされました。これ何？ Okay, this is electric is connected to barangay. バランガイ。さっきのバランガイ役場ですね。役場から引いてる電気。役場から電気を引いてる。プレプラ。独自に電線を引っ張り各部屋へ分配しています。電気メーターまで存在する一方、過去には感電事故で亡くなった妊婦もいたといいます。月でいくらぐらい払うんですか？ Madalas magkano yung bayad sa month? 1,000 to 700 depends sa gamit. 700から1000ペソぐらいなんで、まあ2000円、1500円、2000円。2000円ぐらい。水道も同様にバラン街から引き込んでいますが、水の使用をめぐっては役場と住民の間で衝突が絶えません。 Wi-Fi まで完備されているのには驚きました。狭い通路にあふれる子どもたち。この環境でどうやって夜の営みをと。どこでセックスするの？ For people. Me, my wife, and have 2 children. ちょっと声とか。こっそり尋ねると男性はただボイス？ボイス、yung boses. Sound. Silent only. サイレントと微笑みました。過酷な状況下でもたくましく適応していく彼らの姿には驚かされるばかりです。生まれてからここに住むという夫婦は1ヶ月前、寝ている間に虫に刺されて指を切断したと話してくれました。それほど劣悪な環境でありながら、彼らが淡々と日常を積み重ねていることに逆説的な衝撃を受けます。このコミュニティのボスと言われる家族の部屋は比較的広いと言っても、大人が寝そべれば一杯です。2メーター50ぐらいですかね。結構扇風機いっぱいあるんで割と涼しい。この地下は何？川。角部屋のため川がすぐ隣にあり、吐き気を催すほどの中気が漂います。仕方ない。ちょっと危なかった今。それでも子供たちは無言でゲームに興じていました。川の匂いがやばいそうですね。こっちはまだ風があるからいいけど、川。そういや、本当入った瞬間はおしっこの匂いすごいなと思った。さすがにここでは無理ですけど、もうちょっと行ったら下手したら子供泳いでたりしますから。全然あります。しかしそのすぐ下流では子供たちが泳いでいる。生活排水が流れ込む川には糞便由来の菌やレプトスピラ症の原因菌が潜んでいます。2018年には集団感染で52人が亡くなったという記録もあります。奥へ進むと道幅は90センチからさらに狭まり、闇が深まります。うわー、コンセントが。壁には無数の配線が入り、洗濯機や冷蔵庫が詰め込まれています。足元は水たまりで、影の中には無数の虫が群がっていました。やっぱり中盤になると水が溜まってるから、ここが一番ディープですね。ディープですね。ここがここすごいな。ここすごいな。一番きついですね。ここは。そして最も狭い入り口60センチの部屋には高齢の女性が一人。お話を伺えるとのことで部屋の中に入らせてもらいました。肩狭い。オッケー。わあ狭い。わあ。すると彼女は何かが書かれた紙を私に手渡してきました。これ何ですか？薬？ドラッグ？見てみるとそれは病院の処方箋のような書類でした。話を聞くと最近犬に噛まれ通院を続けているのだと言います。すごいですね。ただ彼女が話している間も服の上や足元をゴキブリが何匹も横切っていきます。
その光景に圧倒され、正直なところ話の内容が頭に入ってきません。このお金が少しでも彼女の生活の支えになればと願っています。ようやく前方に明かりが見えてきました。めちゃくちゃ暑かった。まあ元こっちの方が暑いね。狭く暗い通路を通り抜け、私たちはついに高架の反対側へと出ました。ふと振り返ると、今自分たちが歩いてきたこの通路が1970年代に住民たち自身が手作業で掘り進めて作ったものだという事実に改めて言葉を失います。今フィリピンでは深刻な人口過密と住宅不足が続いています。マニラだけでも約300万人、実に4人に1人がこうした不法占有地に暮らしていると言われています。この川の際にあるんですね、家が。そうですね、川の横ですね。こっちとこっちで本当に50世帯ずつ家がある。多分川沿い多いですよね、そういうスラム的なところは。その排泄が多分できるようになる。今まさにこの道路の上を歩いて渡ってきたところですが、彼女が余裕すぎてめちゃくちゃ怖かったです。この真下に100世帯以上の暮らしが息づいているなんてにわかには信じられません。行き交う車、その真下には静かな生活。この道路を境に全く別の時間が流れているような気がします。このコミュニティで生活している家族に1日どれくらい稼ぐのか聞いてみました。そうか、だからあそこの手前の部屋めっちゃ広いじゃないですか。で毎月2万5千円ペソもあったら結構裕福な暮らしできますよね。フィリピンのフルタイム労働者の平均月給は約2万1500ペソと言われています。それを上回る給与から彼らが家賃を抑えながら都市で働く現実的な生活の形が見えてきます。この後私たちは夕食に誘われました。乾杯。チェアーズ。料理をする際はいつもであれば橋の下で行うそうですが、今回は私たちがいるので外で調理してくれたそうです。今日の夕飯はシミガンスープと焼き魚でした。お味の方は？そうですね。あんまり噛むといかないやつです。結構強いな。このサウナは結構もう初めてぐらいです。10年住んで。なんかここにいる人たちはみんな幸せそうですねって。Lahat kayo mukhang masaya. Masaya ka ba? Kaya ako, malungkot ako pag bagyo. Dahil malungkot kami nga pag wala, no? Talaga yung mga tao dito pag walang pera. Postpone sahod, no? Nakakalungkot yun. 橋の下という過酷な環境で彼らは今日一日が楽しければいいと笑います。災害に怯えながらも自分の子も他人の子も分け隔てなく育て互いに支え合う姿、そこには日々の生活に追われるだけでは見失ってしまう人間本来の生きる喜びがありました。彼らの笑顔とコミュニティに触れ、私は忘れてはいけない大切なものを思い出しました。過酷な状況下でも失われないその絆こそが私たちが学ぶべき真の豊かさなのかもしれません。気をつけて。気をつけて。気をつけてね。